はいどうもゆうきです。パワポケ R モグラーズ編実況プレイ続きやっていきましょう。結構いい感じで進んでるんですよね。仲間イベントもこなしつつ、かすみちゃんと、あ、ちょっと待って、8月1週目になった。なんかね、月1でデート誘ったらいける疑惑があるんで、ちょっと当時からそんな感じだったっけ、結構忘れちゃいましたけど、これで攻めていダメだった、そうでもなかった、月1戦法ダメだ、単純に運か。じゃあはい、ゆき、私の練習に付き合ってくれますか。え、ひょっとしてまた真剣白羽取り。今度はバットを逆さに持って、やってみてください。一生のお願いです。でもな、牛丼おごります。よっしゃいいね。あ、またバキった。いや、ドミオが白目向いてる。ドミオは病院に担ぎ込まれて、額を二針塗った。本人は退屈男みたいですと大喜びだった。退屈男。でも俺は監督にこっぴどく怒られた。すいません。すいません。いや、僕が悪いわけじゃないんですよ。ドミオがなって言ってきたんだもん。やってくれって。いらっしゃい。いや、ボンダ君は出かけてるのか。ボンダ君に会いたかったな。ところで、外国人で寮に入るなんて珍しいんじゃないか。時代劇に出てくる長屋みたいで結構気に入ってます。なるほど。狭いながらも楽しい長屋と言いますしね。それ誰に教わったの。古沢さんです。やっぱり。あの人いい人です。いろいろ教えてくれます。そう、よかったね。まあ、仲がいいことはいいことなんじゃないですか、それは。それはね、まあ非常にいいんじゃないでしょうか。24歳の誕生日、かすみちゃん祝ってくれっかな。ナイス。ゆきさん、誕生日おめでとうございます。はい、これ受け取ってください。あ、これって誕生日のプレゼント？ありがとう、かすみちゃん。大切に使うよ。それじゃあ、ゆきさんが、練習頑張ってくださいね。ありがとうございます。何くれたんだ？お守り。あ、普通にありがたいな、これは。したら、ノックいって、はい、オッケー。能力上げていきつつ、あー、腹減ったでやんす。なんかうまいもん食いたいでやんす。そうでやんす。古沢さんにおごってもらうでやんす。最低だな。そこそこ最低だな。古沢さん、寿司食いに行きましょう。なんだ、またお前らか。仕方ないな。今度は本物の寿司屋にでも行くか。やったでやんす。回転寿司ってことかな。あー、食った。もう食えないでやんす。満腹でやんす。でもどうしてボンダ君は卵とカッパ巻きばかり食べるんだい。本物志向のオイラは寿司は高級なものしか食べないでやんす。おいら、寿司はその二つを食べるのが贅沢だと教えられて育ったでやんす。それ多分家に金がなかったからな。それ贅沢だよって言ったらそっちばっか食うからいいやと思われたんだろうね。そうだったのか、知らなかった。俺のうちでは海苔巻きと新子巻きが一番高くて贅沢なものだと教えられてきたのに、俺は間違った人生を歩んできたのか。やっぱりこいつらと付き合うのはやめよう。やめといたれ。なんで弱気になってんの、困るんだけど普通に。ちょ弱気やだな。かすみちゃん、弱気直してくれよ。ってかデートしてくれよ、いい加減。全然デートしてくんなくなった。え、なになに。さてと、もらってきた新聞でも読もうかな。あ、車の広告が入ってるぞ。中古車か。どれどれ。 BMW 200万高いな。あ、 BWM だった。カローナ80万、無理だよな。ミニゴン R 90年式、ん、25万円。90年式大丈夫か。31年前だぞ。今から31年前だぞ。これだ。これならもう少し頑張れば買えそうだぞ。よし、今日は飯抜きだ。いや、大丈夫か。相当古いぞ。まあ、ちゃんと扱えんのか。なんだか、自信なくしてる場合じゃねえんだけどな。お祈りで直してくんないか。梅コースでもさ、弱気ぐらいだったらワンチャンいけたりしない。ナイス。オッケー。予想通りですね。これは非常に助かります。じゃあ、あとはかすみちゃんとデートして、ちょっと好感度はしっかり上げておきたい。もう、嫌い、かすみちゃんデートしてくんないから。今日はノーザンリーグの試合、またゆうじくんのところですね、やっていきましょう。能力上げてないけど大丈夫かな？そろそろ能力振っといた方がいいかな？さて。まあ、0対0の状態、まだ大丈夫ですね。向こうはスロースターターみたいです。おい！全力ストレートだけどしっかり打っ、ナイス！ナイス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 。早速ホームラン打ち寄ったんだよ、こいつ。オッケー、0-1。これは存在感残してるよ、最近、ゆうきくん。でもパワー、うおー、サークルチェンジか。パワー D でも結構打てるんですね。弾道2でパワー D でも。これは気持ちよくゲームができますね。オッケー、ここも打っていくけど、これは一塁ストップかな。ここは無理していったらアウトになりそうな気がするんで、一旦ストップかけておいて、いいね、0-3。1-3になったけど、まあ、2点差あったらちょっと安全みたいなとこありますよね。あー、サークルチェンジか。ちょっと分かってたんだけど、早めに打っちゃったな。はい！オッケー。ちょっと、あ、ダメだった。
ちょっとね、今はサークルチェンジ警戒しすぎましたね。また来るかなって思っちゃいました。2対3。大丈夫か？ちょっと打ちたいぞ。ちょっと打っておきたいな、ここは。しっかりと見ていく。あ、ピッチャー変わった？スラブになってる。同じ人か。やべ！くそー、崩れてきた。まずいな。いや、まずいな。いや、でも大丈夫、大丈夫、大丈夫、大丈夫。落ち着いてけ。オッケー、危ね、よかった。崩れなかった。大丈夫だった。よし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 。いいね。評価も上がってる。これは大丈夫ですね。あ、今田さんか？よー、ゆきちゃん、ぼんなちゃん、頑張ってる？うわー！どうした、急に。大丈夫か、おっさん。あ、今田さんだ。ゆきくん、今のうちに逃げるでやんす。え、どうして？あの人かなり変でやんす。関わらない方がいいでやんす。まあ思い当たる節もあるけど、せっかく応援してくれてるのに邪険にするのもどうなのかな。とにかく今は見つからないように逃げるでやんす。見てて、あの二人どこ行ったかな。そうか、練習に戻ったんだな。練習熱心大いに結構。フレンフレンモグラーズ、頑張れ頑張れモグラーズ。急に商店街でこれやりだしたら困るっちゃ困るけど、でもいい人なんだけどね。あれ、子供がいるでやんすよ。あ、倉狩さんのところのひでこちゃんじゃないか。将来ね、彼女候補になるんすけどね。こんなとこで何してんの？あ、ゆきさんだ。あのね、晩ご飯のしじみを取ってるの。自給自足生活ですね。あ、味噌汁に入れるやつね。一人で大丈夫？うん。お父さんに日本一の選手に、野球選手になってもらうためだから、ひでこ頑張るの。偉いな。でもすぐに暗くなるから早く帰るんだよ。うん、ありがとう。さて、おいらたちも帰るでやんすかね。何を言ってるんだ。俺たちもシジミを探すんじゃないか。おいらあんまりシジミは好きじゃないでやんす。違うよ。分かってねえな、こいつは。あれ、私こんなにシジミ取ったかな。まあいいや、たくさんの方がお父さんも喜ぶし。はい、帰ろ。うまくいったでやんすね。ちなみにゆうきくん、ザリガニって食えるでやんすか。え、食えないんじゃないか。チェ、いっぱい取れたのに役立たずでやんすか。ひでで挟まれたでやんす。楽しそうだな。でもいい奴らなんですよ、こいつらは。モグラーズの選手って基本的にいい奴らなんですよね。まあそれだけに色々と変化があったのが悲しいところでもあったりするんですけど。じゃあマニアショップ行って確実に好感度上げていく。まあでも汎用イベントになったか。そうしたらもう結構やり尽くしたのかな、マニアショップは。まあユージ君、こんなとこで珍しいっすね。お互い一人みたいっすね。ちょっと話でもするか。何の話？聞けば聞くほどキングスっていいな。そうっすか？悪いところもたくさんあるっすよ。いや、モグラーズとは天と地ほどの違いがあるよ。ああ、キングスに行きたかったな。うわ、サボり癖になった。最悪。泣き女王だけならまだしも、サボり癖はまずいな。かすみちゃんにちょっとケツ引っ叩いてもらったらね、元気出るかなと思うんですけど、行けないか？プラネタリウムとか行ける？ダメだ。じゃあしょうがない、マニアショップだな。断られるっていうことはマニアショップで好感度上げておく。これさ、画面文字消せないのか？文字消せないのか？ゆきさん、違う、文字消したいんだけどこれ。文字消せないの？どうしたの、かすみちゃん。私、最近なんか変なんです。いや、わかるけど、あなたたちがいる場所も変だよ、これ。まだだって別に付き合ってないでしょ、君たち。あ、やべ、早送り送っちゃった。何が変なの？ずっとゆうきさんのことが頭から離れないんです。なんか胸の奥がキューッと痛くてすごく苦しいんです。だから、だからゆうきさんのそばにずっといたいって思うんですよ。いいよ。いいんだけどさ、それ、ここで言うことなのかなっていうのもあるし、ここに来る前に言うべきことなんじゃないかな。だってさ、ホテルパワーが、リアルになりすぎてんだよな、今作。アドバンスの頃とかだったら、まだ普通のなんか建物なのかなっていう感じもあったけど、今回のこの背景はさ、完全にラブホやん。ねえ、もうはっきり言うよ。完全にラブホやん、これは。これはもう、言い訳つかないよ、コナミさん。本当ですか、ゆうきさん。嘘じゃないですよね。いや、これはもう言い訳できませんぜ。完全にやってますよ、これ。いいのかな、こんな背景で。倉狩さん。あ、ゆきさん、どうしたんです？今日は練習に来ないで。ん？実は娘が風邪をひいたみたいなんですよ。あらま。ひでこちゃん大丈夫かい？うん、大丈夫だよ。ちょっとごめんよ。すごい熱があるじゃないですか。医者には見せたんですか？あ、いや、お金がなくてそんなこと言ってる場合ですか？ひでこちゃんの体の方が大事でしょ？
じゃあ医者を連れてきます。おかげで熱が下がりました。よかった。ゆうきさんどうもありがとうございます。いえ別にいいですよ。ひでこちゃんのためにも明日から練習頑張りましょう。はい、そうですね。いやー、でもな、お金ない時に呼ぶのもなんか結構かわいそうではあるけどな。これ直せないか、病気系直してほしいんだけど、ここは直せないか。もう一回夢コース打ってみる。いやーダメだな、プレッシャーとか下げてくれてもここじゃねえんだよな。しょうがねえ。じゃあかすみちゃんのところ行って、サボり癖は直してほしいな。普通のとこでデートできる。もう彼女なんだからいけるっしょ。コンサートとかは？よし、コンサートに行こう。オッケー、いけるようになった。ゆきさん、たまにはこういうところもいいものですね。オッケーオッケー、たまには？はい、ホテル。もうたまにはじゃなくてね、ホテルに関しては毎回でもいいんじゃないですかね。てか毎回も来ます、今後。もう今後は毎回来ます、必ず約束します。おい、ゆき、お前最近どうもピリッとしないな。そうだ、お前ポジションを変えてみたらどうだ？いや違う、サボり癖を直してくれ。で、ポジションですか？壁を破るためにな。それにいろんなところが守れたら試合でも使ってもらって言いやすい。じゃあやってみましょうか。したら外野とかで行きましょうかね。はい、ポジション変わりました。まあ、技術とかもろもろ落ちちゃうの嫌なんですけど、しょうがねえな。じゃあ、かすみちゃんまた行って、なんか体を動かせる系のデート場所とかないのかな？ゲームセンターとかは？ここは？ゆきさん、たまにはこういうところも、たまにはなんだよな。毎回でいいや。毎回ホテル来んな、本当に君たち。元気ですね、非常に。いいことですよ、若々しいです。ゆみこちゃんも来ました。ありがたいんですけど、練習しっかりしたい。サボんなよ、お前。オッケーオッケー、サボんなかった。サボり癖結構な確率で発動するからな。たまにはばあちゃんの顔でも見に行ってやるか。あれ？誰かついてきてるぞ。はい、ゆき、どこまで行くのですか？なんだ、ドミオだったのか。寮から出ていくのを見て面白そうだったので後をつけてみました。ドミオな、それ、日本だとなんて言うか知ってるか、それ。それね、日本だとストーカーって言うんだよ。ワンチャンちゃんと国に怒られるからやめといた方がいいと思うよ。大丈夫かな？分かってんのかな、そこのところ。この子は。大丈夫なんですかね。ストーカーかよ。まあいいや。俺の家でお茶でも飲んでいく？わー、オミーゴー、ぜひお願いします。ドミオは日本茶とお茶菓子を平らげると満足して帰っていった。おばあちゃんに会いに来たんじゃないの、お前。おばあちゃんはどうした？じゃあ大事にしてやれ。はい、ユキ、私の練習に付き合ってくれますか？やっぱやめようよ。何を言います？毒を食らわはサラマンダーです。サラマンダーだよ。それ意味わかんないよ。さあ、かかってきなさい。やるか。しょうがないな。じゃあこれが最後だよ。Thanks, friends! そりゃむん取った、できるようになった。やりました、ついにやりました。ありがとう、ありがとう、ありがとう。これ、めちゃくちゃパワーアップしたな、これで。今のでめちゃんこパワーアップしたな。じゃあ、なんかみんながやってる練習って何なんだろうね。今のでパワーアップできるんだったら練習いらんやんってなるやん。プラネタリウム行って、ゆきさんといるとどこに行っても楽しいです。真っ暗な中で何してんだか、でもっかいホテルパワーで何してんだかって話なんですけどね、こいつら。やることやりまくりやがって。なあ、ゆき、最近野球に身が入ってないんじゃないですか。そうなんすよ。え？いや、そんなことは。そんなことありすぎだ。先輩としてその根性を叩き直してやる。ありがっ、いや、サボり癖も直してくれや、そこは。ほら、もうサボり癖を直してほしかったんだよ。あ、土屋コーチ来てる。とチームに残す人を選んでるんでやんすよ。大変だ。あ、こっち向いたでやんす。守備力、バカ。バカ、守備力じゃなくてバッティング見せたかったのに。おお、もう、しくじった。連打しちゃった、普通に。うわ、やらかした、これは。これは完全にやらかしたな。え？わざと負けるようにしろと？今のままではモグラーズなど、あの会長のおもちゃにすぎません。しかも、飽きられたおもちゃです。来年にでも捨てられてしまうおもちゃなのですよ。私ならそんなことはしない。確かにあの会長は。でもこれまで私は野球だけは真面目にやってきたんです。私も真面目に課長の下で働いてきましたよ。いや、課長じゃねえ、会長だ。いや、私の上に会長がいたと言うべきでしょう。ここまでドリルコーポレーションが大きくなったのも全て私の力なのですから。しかし一体どうやってグループを乗っ取るんです？株はほとんど会長のものですよ。だからモグラーズに負けてもらうのです。ドリルランドとモグラーズの巨額の赤字を利用し、倒産寸前にする。すると、ドリルに金を貸している銀行は、経営立て直しに私を社長にという筋書きです。下手をするとグループ全体が潰れかねないのでは？ドリルコーポレーションは私のものです。そうでないならば、潰れてしまって構いません。怖え。わかりました。そこまでの覚悟ならば私も手を組みましょう。期待してますよ。裏で大人たちが悪いことしてるんですけど、それはそれとしてサボり癖を直したい。マジで直したい。頼む。オッケー、おっちゃん、サンキュー。
契約更改の日が来た。またあの会長と会うのか。やだな。まあでも結構評価いいからいけんじゃない。よし、入りたまえ。はい。ん？ああ、君か。君は来年から一軍だ。あざます。やった。すんなり。めっちゃすんなり。来年は一軍でスタートか。俺はやるぞ。おゆき、こんなところにいたのか。来年俺も一軍スタートなんだ。え、そうなんですか。こうして野球を続けられるのもお前のおかげだ。感謝してるぞ。まあ、ミニゲーム失敗してるとね、いなくなっちゃいますからね、この辺。水木と鳩山、倉刈さんとドミオ、ボンダも一軍スタートだそうだ。みんなで頑張りましょう。いや、いいね、いいね、いいね。おっ、うわー、ドリル遠い書いてある。ドリルコーポレーションも書いてある。いいですね。ドリル株式会社も書いてほしいんですけど、本当は。オッケー、オッケー、オッケー、オッケー。で、キャンプが始まりましたよと。第3章、モグラーズよ、永遠に。なんか終わるみたいでやめてほしいんだけど。やめとけ、やめとけ。いや、やめとけ、やめとけ。もう終わんねえよ、モグラーズは。もうパワポケ R7 まで続くからね。で、新作出るからね、ちゃんと8年後に。しっかりして、そこは。で、ノックにしておいて。で、彼女イベントもこなしたいけど。あー、疲れた。こんにちは。あ、アイちゃん、また差し入れ持ってきたわよ。今度はボンダ君のもあるからね。なんか、オイラはおまけみたいでやんすね。どうせ、オイラなんか。ブツブツブツ。文句があんなら俺がもらっとくよ。あげないでやんす。オイラがもらったでやんす。オイラのものでやんす。先に飲んでやるでやんす。めっちゃ飲むやん。うわぁ、うまかったでやんす。あー、全部飲んじゃった。ごめんなさい、ゆきくん。何もアイちゃんが謝ることないよ。また今度持ってくるね。うん、ありがとう。イチャイチャしてんじゃねえよ、お前ら。彼女いるだろ、お前に関しては。しっかり彼女を大事にしてやれ。まあ、でも、ごまができるからな、マックス。あ、あの犬だ。なんや、またお前かい。逃げたれ。またやってる。でも、これね、地味に能力上がるから助かる。オッケーオッケー、こないだみたいに。ん？褒められたような気がするぞっていうことで能力上がっていくけど、体力が結構落ちた。パワービタもらってたよね、確か。まあ、どうせオフになったからいいか。したら、デート挟んで、かすみちゃんとデート行きます。12月になったから場所変わって、温泉行こう、二人で。行こう行こう。うわー、これは湯煙ですよ。ゆきさんといるとどこに行っても楽しいです。あー、もうこれは一発やりましたね。そして帰ってきてもう一発やりましたね。今日は二発やりました。ありがたい。体力もめっちゃ回復した。あ、黒刈さん。あ、ゆきさん。おもちゃ屋の前でどうしたんです？あ、クリスマスプレゼントですね。あ、もうそんな時期か。あ、リアルにもそんな時期だな。そうなんですよ。でもどれもこれも高くて買えないんですよ。仕方ないですよね。6人1軍の試合に出てないんですから。来年出ればいいんだよ。お姉ちゃん、今年のサンタさんは何くれるかな。アキラは何が欲しいの。僕はゲームボーイアドバンスが欲しい。古い。スーパー古い。でも、ワンツーが出た頃はゲームボーイアドバンスだったんですよ。当時のまんま。いや、極悪高校編だとゲームキューブ出てきたし、モグラーズ編だとゲームボーイアドバンスが出てきたし。古いよ。今はスイッチの時代だよ。スイッチとか PS4 とかの時代だからね。 PS5 か。今5か。俺も時代に遅れてたわ。お姉ちゃんは。私はお父さんが日本一の選手になってほしいかな。じゃあ僕もゲームボーイアドバンスいらない。僕も日本一の選手。いい子たちですよ。いい子供たちじゃないですか。頑張りましょう、クラガリさん。なれますって、日本一の選手に。そうですね。いや、めちゃくちゃいい子たちですよ、この子たちは。いや、クラガリさん、マジで幸せになってほしかったな。今後なんないかな。いや、かすみちゃんとこ行って、いや、連続で行くと恋の病になるか。まあ大丈夫でしょう。じゃあカラオケ行きましょう。まあカラオケアイドルと行くって考えたらね、結構いいイベントだと思うんですけど。わー、恋の病とサボり癖になった。最悪。最悪。いや、今日はいい天気だな。ん？なんか落ちてるぞ。おや、これは。イタチの人形、バカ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 捨てろ。よくも我を捨てたな。そく。何が起こったんだろう。呪われてしまった。え？セスバツになった。なんで？能力上げずに結構ポイント貯めてたの。なんでだよ。ふざけんなよ、イタチこの野郎。マジか。あれ、ユージくんじゃないか。あ、ユキさん、実は高校の時よくここで練習してたので久しぶりに来てみたっす。そうなのか。あ、そうだそうだ。せっかくだから一回ぐらい一勝負しませんか。よし、ちょっとやってみるか。いや、いい汗かいたっすね。あ、高校生の頃思い出したよ。いや、お、サボり癖治った。これは助かるんだけど、うわ、センス罰がきつい。ゆきさん。はーい。フライドチキン買ってきたんです。一緒に食べましょう。あ、ありがとう。まあそう、好物なんだこれ。ケンタッキーとか大人になってもうまいからね。早く食べよう。
それじゃあそろそろ帰りますね。あ、そうだ。これプレゼントなんです。受け取ってください。あ、ありがとう、かすみちゃん。大切に使うよ。何？特効薬。あ、特効薬でも治んねえからな。センス罰は。特殊のとこに出ちゃったよ、センス罰。うわー、もうやだ。もうセンス罰、マジでどうにかしてほしい。これ外せないかな。あ、電話しようと思ってた。めちゃくちゃ好感度上がってね。たまにはマニアショップ行ってやんよ。ここが行きたかったんだな、結局一番は。結局ここでしょ？マニアショップからのホテルのルートがいいんでしょ？かすみちゃんは。しょうがねえな。ホテル行くんだったら行ってやんよ。1月1日元旦だ。さて今日は何をしようかな。誰か来た。元気ですか？おめでとうございます。いや、かすみちゃんさ、ちょいちょいモグラズリを侵入してきてるけど、そもそも侵入しちゃいけないっていうこと分かってほしいし、あなたアイドルなんだからワンチャン顔割れてスキャンダルになるっていうことも分かんなきゃいけないよ。今年もよろしくお願いします。かすみちゃん、おめでとう。相変わらず元気だね。何ですかその言い方は。私バカみたいじゃないですか。せっかく初詣に誘ってあげようと思って来てるのに。いや、別にそんなことは言っとらん。一人で行きます。さよなら。いやいやいや、降って引く。ごめんごめん。一緒に行こう。だいぶ降って引くぞ、それは。人でいっぱいですね。お参りはやめて他のところに行きましょうか。せっかく来たんだし、お参りしていこうよ。仕方ないですね。ゆきさんは何を。体調良くしたいよ。さて、お参りもしたし、おみくじでも行こう。よく振ってと。えいっ。小吉か、しょっぺーな。かすみちゃんはどうだったの。大凶最低です。もう一回引いてこようかな。あ、行っちゃった。ほっといて帰ろう。待ってくださいよ、ゆうきさん。ほっとくな、そこは。面倒見たれ。いやー、じゃあ今回ここまでにしておきたいとは思うんですけど、結構きついですね。センス×ついたのがきつすぎる。まあ、千丸ワンチャンつくことにかけて、とりあえず能力値は振らないで置いときましょうか。次回からどうなるのか、まあ頑張っていきましょう。じゃあよければチャンネル登録、高評価お願いします。バイバイ。